申します。今日、皆様の前でお話をすることができ、とても嬉しく思っております。心からお礼を申し上げます。私は耳が聞こえません。見えません。話をすることもできません。しかし、元気に頑張っております。今日は一生懸命お話をしたいと思っております。最後までよろしくお願いいたします。私は昭和39年10月16日、体重 3228g、優しい両親のもと誕生しました。生後2ヶ月の時、風邪が悪化し、40度ほどの熱が続き、1週間続きました。近くの病院で診察を受け、しかし実は全く治らず、心配になった両親が大きな病院へ私を連れて行ってくれました。いろいろと調べた結果、軽い脳性麻痺があることが分かりました。熱を下げるために使用した注射により、私の耳は一生聞こえない、そう医師から告げられました。両親は嘆き苦しみました。両親はその後、母は私の将来を悲観し死のうかと考えました。私は何も知らずにいつも笑っていた、そう母から教えてもらいました。私が1歳の時でも首は座らず、歩くこともできず、2歳半でやっと首が座り、3歳半でやっと歩けるようになりました。そして4歳の時に都城にある小学校の幼稚部に通うことになりました。上手に歩くことのできない私を母は背中におぶって毎日電車に乗り、小学校に通ってくれました。朝から夕方まで私と一緒に幼稚部に残り、私をサポートしてくれました。